ニュースマグビです。1年を締めくくる紅白歌合戦、視聴率を伸ばすため NHK は話題の人物にオファーを出している最中です。最も注目されているのが安室奈美恵さん。関係者によると紅白で最後みたいな雰囲気を嫌がるはず、 MC なしで歌って踊るスタイルにこだわるため紅白には出る可能性はゼロに近いと思いますとのこと。白組の注目は来年結成30周年のビーズの初出場ですが、年末は名古屋ドームでライブ中、ツアー中にテレビ出演をしたことはなく出演は難しいようです。中学受験での偏差値は70近く、毎年30名前後の東大合格者を輩出する名門校の文化祭に秋篠宮家の悠仁さまが訪れたことが分かりました。同校の保護者は、周囲には6人くらい護衛らしき人がいて少し物々しい雰囲気でしたと明かしています。現在通われているのはお茶の水小、それに隣接する筑波大学附属中に進学されるのではないかと言われていましたが、もしかしたら難関校を受験されるのでしょうか。パリのルーブル美術館で浅田真央さんとデートする姿をキャッチされたフランス人モデルロマ・トニオロさん。ロマさんの友人によると、ロマはもともと真央ちゃんの大ファン。1月に名古屋で行われたイベントで知り合って LINE を交換。ロマはよくツーショット写真を友達に自慢していましたよとのこと。一昨年に日本移住を決意したロマさん。ファッションモデルとして活躍しながら日本語学校に通って猛勉強中だそうです。果たして恋の行方は。雑誌のニュースを動画でチェック、ニュースマグビー。